皆さんこんばんは。先日はモンスターハンターフェスタ16仙台特番、長時間の放送にもかかわらずご視聴ありがとうございました。明日は女の子のお祭り、ひな祭りです。平井さん、はい、女の子になってやってみたいことは何ですか？いや、あの体験入店ってやつですかね。はい、どうも。本当はホットヨガと言おうとしていたアメリカザリガニ平井でございます。ホットヨガ、これでまた MC が遠のきましたね。すみません、本当にホットヨガは女の子らしくてね。そうですね、リハでは言ったんですけどね、なんか欲しくなっちゃったな。ホットヨガないこと言ってきましたね。いや、すみません。はい、ここ TV をご覧の皆さん、こんばんは、池田ショコラです。お願いします。あカリコン東京大会で仕事抜きで参加したくなっちゃったカプコンの健一さんです。はい、皆さんこんばんは。僕とプライベートでカリコンやりませんか？うおー、今日は攻めるね。本気の出会いを求めるカプコン宣伝マン橋本健一です。よろしくお願いします。おー、さあ、そして娘さんもいつの間にか捕まり立ちで生後10ヶ月、今日も娘のために荒稼ぎ、宇宙親バカコメンテーターのゴージャスさんです。オンチューカッコ TV を見てる人のハートにレボリューション。どうも、宇宙親バカのゴージャスです。よろしくお願いします。宇宙バカになってますよ。宇宙バカは、あ、こっちね。宇宙、これは悪口だぞ、これ。おい、宇宙、おー、これだ、これだったらいい、これ。これは、おい、悪口だぞ、これ。これだったら、これだったらいい、これ。もうやんないよ、これ。ねー、楽しそう、楽しそう。楽しそうな感じで、はい、今日も稼いでいきたいと思います。この番組は、毎月第1、第3水曜日に、YouTube ライブ、Twitch、ニコニコ生放送でお届けする、カプコン公式のウェブ生放送番組です。各ゲームタイトルのプロデューサーやディレクターが登場し、最新ゲームを開発した自ら徹底紹介します。他にも視聴者参加コーナーもあったりするゲーム情報バラエティ番組です。そうでございます。はい、そして、高品質な映像と操作性を重視したデザインが特徴の新しい映像配信プラットフォーム、アメーバフレッシュでもこの番組の配信が始まってます。なるほど、4ウェイ。視聴者の皆さんとつながるをコンセプトに番組をお届けしますので、はい、ぜひアメーバフレッシュでご覧の方も一緒につながっていきましょう。ようさんしゃべるな。しゃべりますね。もう MC キャスターですね。キャスターや、MC キャスターや、MC キャスター、 MCC や、キャスターの C ね。まだあのニコ生でね、追い出されてしまったという方はですね、YouTube ライブや Twitch、そしてアメーバフレッシュでもご覧になりますんで、ぜひカプコン TV 番組公式サイトからご覧くださいませ。はい、危ねーって。まあそっちの方がね、画面も綺麗やしね、ゲームの良さも伝わると思いますんで、ぜひご覧くださいませ。はい、その番組公式サイトでは、私たちが出演しているバイン動画も配信してます。バインにも登録していただいて、ぜひ見てください。お願いします。では今日も皆さんつながっていきましょう。カプコン TV では公式ツイッターもありますので、どんどんフォローしていただいて、バシバシつぶやいちゃってください。お願いします。はい、放送中に読ませてもらうこともありますし、そうですよ、プレゼントが当たったり、一緒にゲームができちゃったりするので、はい、初めてご覧になる方もツイッターフォローしていただいて、一緒につながりましょう。お願いします。今アンケートね、やってますから、そう、誰が優勝するか、はい、そうですよ、いいようなね、はい、最高ね。おお、ほんと、え、なんで、よっしゃ、61%、やった、おお、やった、もうほんまに、やったぞ、やった、いや、みんなお笑いを欲しがってんのかな。違う、ほんとにか、節穴、節穴、ほんとに、あ、自分でやってた、僕も入れましたけど。ああ、自分に入れた後。いや、自分入れるでしょ。いや。最弱やん。いやいや、見てお楽しみに、ね。まあ大丈夫。まああのこうやって、あ、こんな感じでね、はい、あのゴージャスも楽しんでやってますんで、はい、ぜひあのツイッターでつながっていきましょう。はい、ね、お願いします。いつもの服どうしたの？僕、やっぱカプコン全面に。
やっぱりロゴを隠すのはちょっといけないなって、はい、手抜き感、手抜き感じゃないですよ、手抜き感じゃないですよ別に。俺もう周りから手抜き手抜きって声が聞こえてるよ。今日は本当にもうちょっとツイッターであのゴージャスのファンの皆さん、これ手抜きですかね。今日は本当に僕はもうあのスト5にねかける情熱、これやっぱりいらないんですよこういうね、このいらないね、もう全部 ありますよ、一応あります、手抜きですかね、一応ありますよ、うん、一応あります。え、ほんま、はい、一応あんの、一応あります。本当に誰か偉い人に怒られた時にすぐに全部すごいな、いろんな方向に行けます ね、 すね、フレキシブルに対応していきたい、ね、ちなみに今日僕ネクタイ忘れました。あら、ほら、あ、いた、あら、すごい、わ、ほんまや、中の T シャツ見えてもうてますよ。ちょっとそれな、ちょっとたるんでんじゃないのかな、ちょっとちょっとたるんでんじゃないですか。え、大丈夫です。でもいつもネクタイしてて、なんかなかったりすると急にドキッてするかもしれないんですよ、女性は。おね、まあ、それをつけてんの、どういうこと、狙ってますよ。このままこう止めていく、本当だ、え、止めてたのをこう取っていくみたいなこと。怖い怖い、笑っちゃった、笑っちゃった、笑っちゃったよ。じゃあ、あの今日のラインナップも紹介してもらおうかな。困ったらラインナップ、はい、いますよ。困ったらラインナップ、本日のラインナップ、まずはカプコン TV 初登場となります、はい、2016年5月12日木曜日、プレイステーション4 PC にて発売となります、バイオハザードアンブレラコア、こちら初登場です。はいはい、続きましてプレイステーション4 PC で好評発売中、ストリートファイター5を紹介します。押し出されてる。そしてそして決勝大会間近、モンスターハンタークロスのコーナーということで早速いきますよ。はいはいはい、本日最初のタイトルはカプコン TV 初登場となります。2016年5月12日木曜日、プレイステーション4 PC にて発売、対戦型シューターバイオハザードアンブレラコア。わー、それでは早速登場していただきましょう。カプコン TV ではハンクタンとしておなじみ、バンス・ジェームズプロデューサーでーす。えらい、ご無沙汰ですね。そうですね、だいぶ久しぶりですね。うん、リベツぶりですね。そうですね、はい、どれぐらい経ちました。1年とかに、そんな経ってない。いや、そんな経ってない、そんな経ってない。そんな経ってない。そうですよね、はい、ちょこちょこどっかで会いますもんね。そうですね、結局この回はこの前はゲームショーだよ。そうです、ゲームショーだよね、たまたま、ね、はい、コンビニですか。そうなんですよ。まあでも、バイオハザードアンブレラコアと、おこれね、どんなゲームなのかっていうのはちょっと TGS の時に、ね、はいはいはい、少ししかこう触れれなかったんで、ちょっとだけ見た、ね、改めてちょっと紹介してもらいたいんですけど、そうですね、うん、こちらのゲームなんですけど、うん、バイオハザードの荒廃した世界と、うん、はい、サバイバルゲームの緊張感の戦略を非常にうまい感じで融合してる、うまい感じで、はい、お対戦ゲームとなっております。はだからこう銃でこうパパーンって撃つような感じですね。そうですね、ちょっと詳細をスタイルで説明したいと思うんですけども、これだ、まずは、まあ、うん、先ほど、言いました通り、バイオハザードの世界を、うん、で行われる、対戦型シューター、うん、全く新しいバイオハザードとなっております。お、はい、次のスタイルお願いします。おで、バイオハザードといえば、まあ、バイオハザードの世界観は、欠かせない存在でもありまして、うん、こちらで、ご覧になっている通り、バイオハザード4や、うん、バイオハザード5の機銃銃など、はい、バイオハザードのファンならでは、心に刺さる過去の、うん、ステージが、最新のハード、うん、あの PC で、非常に綺麗に、また、再登場するんですね。またこちらのゲームで、できることは後ほど紹介するんですけど、それによって今まで、してたマップが一変、遊びが変わっていくので、お楽しみにしていただければと思います。神出るな、ほう、うん、はい、次お願いします。ドン来た。お、はい、まあ、こちら書いてあります通りですけど、こちらのゲームの、非常に大きな特徴の一つは非常にスピーディーなゲームです、はい、よくシューティングゲームでは非常に広いマップで、あのスナイパーライフでもう10分ぐらい待って、うん、ポツポツと打つっていうのがあるんですけど、ありますね、はい、こちらのゲームは決してそうではなく、すぐ僕のプレイと、遭遇する接近戦が主なゲームとなっています。ハイテンポって書いてますもんね。非常に早いですね。
あのちょっと対戦ゲームに近い感じですね、ストリートファイターゲームになるかと思います。はい、あとは、こちら書いてありますストーリーゾンビなんですけれども、通常のゲームでは、ゾンビはもうそのまま普通に襲ってくるという遊びが多いんですけど、ちょっとそれに対する、非常にユニークな仕組みがありますので、後ほど紹介したいと思います。お願いします。はい、次お願いいたします。まずは、カバーなんですけど、カバー、はい、遮蔽物に隠れるなんですけども、それは、それほど、大きな、ここのゲームにはよくあるようなことなんですけれども、こちらのゲームのユニークなポイントとしては、そのカバーの操作がアナログ式となっておりまして、普段は隠れるか出る、その、2つの選択肢しかないんですけども、こちらのゲームではその、トリガーの押し加減でどこまで出るか、どこで照準を合わせるかというのを非常にワンバトンで簡単に、コントロールできます。押し込みによって変わってくるんですね。そうですね。あとは自分のプレイヤーの位置も、簡単にアナログスティックで変えられますので、上の方から出るか横の方から出るとか、じんわり出て狙われる可能性もありますよね。そうですね。じんわり頭出してパーンいかれる、あそこいるでって気づかれてて、そうです、遅いね。はい、これ結構ちょっと上級な技でもありまして、最初はなかなか使いこなせないかと思いますけど、こちらのゲームは本当にスキルベースとなりますので、はい、自分のスキルがどんどん上達することにつれ、この操作は使えるようになるかと思います。はい、次お願いいたします。痛いわこれ。先ほど言いました通り近接戦が多くて、近接武器としてはそうですね、ちょっと山登りでこう、はい、エベレストを登る人が使えるようなものなんですけど、それこちら我々はゾンビバイルと呼んでまして、左の写真分かるんですか、右に関してはあれどうなってるんですか。すごい綺麗。それは結構そうですね、ね、振られたワンシーンですね。振られたワンシーンすごいなこれ。すごいすごいな。プロポーズが失敗しました。すごい。プロポーズ失敗してそうじゃねえだろみたいなことですね。愛情が憎しみに変わった時にもうええわみたいなことです。すごい、なんでやねん言って倒れますよね。このゾンビバイル、ゾンビと言いますと、はい、頭を打つと、すぐ倒せるっていう、設定となってるんですけど、こちらの尖ってる部分はゾンビの頭脳にゾクンと入れるような、はい、作りとなってるんですね。すげえな。こちらのゲームは、傭兵として、戦ってまして、身にまとってる、武器や装備は、実際にゾンビなどのクリーチャーが行ったとしたらどのものを持っていくかっていうような、発想のもとで考えられているので、療養性が結構ありまして、こちらの武器は、ゾンビを倒すためにも使えますし、壁を登ったりすることも使えます。引っ掛けるんですね、はい、スポンと、はい、ちょうどいいですね。はい、次のスライドをお願いいたします。あとゾンビを利用せよっていうことなんですけども、背中にちょっと光ってるものが見えると思いますが、ありますね、はいはい、こちらは、ゾンビジャマとしまして、はい、これはですね、はい、左の、写真はちょっと交渉している状態で、はい、作動している間はゾンビに見られるんですけど、はい、敵として、認識されない、超科学的な兵器ですね、はい、それを背中に背負ってる、ただし、壊されると、一斉にゾンビが襲ってくる。なので、壊された場合、自分の立ち位置が一変に変わってくるし、敵のもわざと狙って、そうですね、不利な立場に落とし塗装とすることも戦略をすると。こういう戦略もある。よくこちら系のゲームで、ちょうどこう、狙おうとするところで、はい、握られてしまうというところが一発二発だけが入っていて、効果はないんですけど、僕が背中にあることによっては、その一二発をもしかしたらゾンビジャマに立ってしまうという予測不可能な展開の楽しみの一つです。そうするとゾンビが行くところに本体がいるっていう、ね。そうですね。それも、はい、ね、敵が一気に増えるわけですね。このようにゾンビを利用できます。はい、あともう一つのゾンビを利用する方法があります。ゾンビシールドなんですけども、ゾンビシールド、はい、ですね。すごいなこれ。傭兵たちは、はい、左腕に、小さい縦シールドがついてるんですけども、はいはい、こちらのゲームで、拳銃を出すときに拳銃とシールドに立ち替えます。こちらちょっと開くんですけれども、はい、
ゾンビに、気づかれてなくてもわざと一発入れると襲ってくる仕組みになってるので、あえて撃ってゾンビが襲ってきた瞬間に、X ボタンを押すと、あの警察の剣のように噛みつきます、はい、警察剣が上に噛むように、はい、その小さいシールドに噛みつくと、はい、そしたら、敵の銃弾が、ゾンビに入っていくんですね。わあ、ゾンビややしばらく利用できますね、また同じ結構細かいあの利用方法なんですけれども、例えばゾンビの群れがあった場合、あえてゾンビを掴んで自分の身をその中で隠す、そしたらすぐ取ってる他のプレイヤーは多分その瞬間に気がつかなくて、うわ高度ですね、そこから使おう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 、大体はい一通りは分かったと思いますけど、いやいい遊び方がある、まあ、遊んでいただいた方が早いかと思いますので、そうですね、そうでしょうか、いやすごい、もう行きます、いいんですか、はい、行きますか、もう楽しそう、行こう、やりますか、もうやりましょう、やりましょう、行きましょう、行きましょう、すごい、いややろう、これは話が早いわ、やっぱああさあ、あ、映りましたね、はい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 、これね、マイクがね、僕しかないのかな、あ、マイク、そうなんです、僕しかない感じかな、もう早速なんですけれども、あの去年の TGS に出させていただいたあの、アンブレララブ、アンブレラ社がかつて使ってた研究施設なんですけど、そちらのステージを遊んでいただきたいと思います。まずはちょっとお互いを講師を前に基本操作をあのお披露したいと思います。操作ね、はい、まずは操作説明、殺し合わないでくださいね、まだマイクがない、マイクがない、あ、でも聞こえるのか、あ、聞こえる、聞こえる、聞こえてるかい、なるべく貼ってください、ゴージャースいかがですか、はい、キムさんは、アルファチーム、アルファチーム、画面、画面変えておいてください、ちょっと、気温操作を説明します、画面変えていただいて、まあ、左トリガーで、構えるんです、ミナラを、このこちらもアナログ式で、ちょっとだけあの締めると、まだ動きは早いままで、打つことが可能なんですけど、ちょっと散乱される状態です、で完全に狙うと、動きが遅くなるんですけど、正確に狙えるというアナログですね。で例えばこちらの窓を壊してこちらにカバーに入れるんですね。でカバーもこの感じでアナログ式で、なんかちょっとだけは弾を出してこんな感じ、こんな感じですね。お、このようにゾンビが襲ってくるんですね。だこちらはゾンビバイオルですね。ゾンビバイオルの攻撃範囲に入るとこうやってオレンジ色にハイライトされまして、攻撃する自動的に寄せていくんですね。でこちら実はチャージはできるんですね。2人とも相手チームがゾンビバイルを使っているときに同じタイムで攻撃して弾き合うんですけど、このようにチャージすると強い方が通るんですね、仕組みは。また、まあ、ちょっと早く、敵を倒せるメリットもありますね。あとはハンドガンはこの、こんな感じに切り替えまして、で左手はその盾が見えるんですね。あとは、しゃがみ、報復前進、報復前進は非常に速いんですけど、ゾンビ邪魔が丸見えというデメリットもあります。とこういったような遮蔽物も取り除くことができて、でこれは実は次のラウンドに、反映されるので、それも戦略一つですね。なるほど。と 最後に例えばなんですけど、こちらのシャッターもこちらもアナログ式でちょっとだけ、ちょっとだけ開けて撃てる、また閉めることもあります。で最後にちょっとゾンビシールドをやってみます。死なないように。こんな感じ でこうやって守られながら立ってるんですね。こうやって一発で倒せます。あ、まあ、1分しか残ってないですけど、じゃあ打ち合いしましょうか。まあ、1人倒されました。このように壁を登ったりする。あとは、まあ、1人しか残ってないですね。今1分切れてるので、お互いの位置が見れるんですね。ちょっと透けて見えるんですね、こちら。見えてる見えてる。頑張れ。はい。ゾンビが邪魔。という感じですね。
で、あの1つのラウンドはの基本設定は3分となってるんですけど、この通りでそれより早いタイミングで決着がつくケースが多くあるんですけど、次のラウンドがまた始まるのも早いので、すぐ始まる、はい、じゃあここから本気の対戦ですね。もう始まりますよ。さあ最初はバーサルの画面。これでもね、チームで動いたりした方が良かったりするんですよね、バラバラに行くより。うん、さあじゃあちょっと平井さんの画面いきます。あ、来た平井さんの画面。いや、そのハンドガン、おー、いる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 、おお。撃ったよ、私も。さあ、ショコラちゃんがやられちゃいましたか。やばい、ジャマーが、ジャマー壊れたって、壊れた。あ、ほんまや、ジャマー壊れてる。うわ、めっちゃ来る、めっちゃ来る、めっちゃ来る。さあ、じゃあショコラちゃんの画面いきます。これ死んだらあれなんですよね、上から見れるんですよ。やばい、あー、ゾンビにやられた。で、誰がどこにいるっていうのがね、分かったりするんで。そうですね、で、本来ならば、まあ、隣同士に座ってないので、まあ、あのボイスチャートを使って同じチームなので、左にいますよとか、そういう指示、はい、で、お互いのチームは、そういう、まあ、死んだ時のメリットが発生するので、まあ、公平で。なるほど。じゃあちょっとゴージャさんの画面いきますか。ヘタレプレイを見ましょうか。あ、これやられるとこ見れんじゃない。ビスケットもできる。やられちゃったじゃん。いや、もう一回もう一回やっぱりゾンビのアイドルですね。だね、すごい鹿が、それ材が有効かもしれません、ね、ゾンビバイルも壊すことも可能ですね。すごい上手いタイミングで左あのロックスティックを押し込むとかわして反撃する。かわすこともできる。へえ。お互いにあの見つかろうとしてもありますね。さあ3戦目始まるときにこの印が出るんですけど、はい、これは使わずに自分のチームメンバーにどうやって動くかを、そうですね、伝えることができると。チームやろ。さあ今ゴージャスさんの画面ですよ。一緒に行ったらあんまり走ったか。やばいやばいやばい。いいよ。さあ平井さんの画面いきます。あ、またや。あ、一緒か。これで、ね、ジャマーやるとね。ゾンビにやられちゃったよこれ。ゾンビマジ。ちょっと。さあショコラちゃんの画面いきますか。ショコラちゃんまだ生きてるよね。大丈夫ね。あー、ゾンビが来るよ。あ、ダメなんだこれ。とりあえずゾンビが来るよ。で、あの画面の中心の下の方で、あのいろんな赤い線が立てるところが見えるんですけど、これはサウンドレーダーと言いまして、あのそれぞれの物体、ゾンビプレイも含めて、あの音を立てるところを表しているので、なるほど。それで予測していくこともできると。楽しそうだなみんな。くそー！ああ、チョコラちゃん一人？どう、あ、ゾンビにやられた。もうジャマーめっちゃやられる。最初の2人だよ。あんた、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 すごー、だんだん殺しですよ。ねえ、ちょっともう一回やりたい。ちょっと今の、まあ、自分が、より切るツールセットは結構大きいと思いますよね。ハンドガンもあるし、機関銃もあるし、登ったり、往復前進やったりすると、それどうやってうまい組み合わせで使うかっていう大きなポイントになってます、ね。今ね、3戦選手だったので、一旦終わってるってことですよね。チーム変えますか？チーム変えます。変わったように見えた。変わったように見えたらしい。誰だ。じゃあ俺とゴージャスがもうコントローラーを変える。じゃあ2人とも青かったらいいします。
楽しいな、俺ゾンビいいじゃん。ゾンビ殺すぎでしょ、先一人33体殺しましたよ。リザルト見たらすごいな。多分あれじゃないですか、手榴弾です。いやパンじゃなかった。俺もとりあえずゾンビがいっぱい来てたから。じゃあそのまま A ボタン押しましょうか。ジャマーがね、ジャマーがね、あ、一緒なので、じゃあいいよ。青ですね。あ、じゃあ交代しましょうか。ゴージャスさんとショコラちゃん変えますか。あ、じゃあそこチェンジしましょう。いや、場所を変えた方がいいですね。よし、コントローラー変えよし。さあ、じゃあまずは平井さんの画面いきます。よし、俺の画面いく。はい、マップは、比較的に、狭いんですけど、作りが非常に細かくて。バンさんの画面お願いします。あ、でもゾンビジャムやられちゃった。そういう風にね、倒して倒されましたね。なるほど、はい、倒して倒されたという感じですね。狭いんですけど、すごい細かい作りになっているので、どうやって立てかていくのをすぐ覚えられると思います。いろんな戦略を立てやったやりましたね。そうですよ、生き残ったのゴージャさんだけです。あ、じゃあ、あ、すごいすごいすごい。皆さん、負けたら、ゴーさんはいけない。ゲーだから、もうおらんやろって、負けたら、まあ、飲んでる。さあ、ラウンド2がスタートですね。今はゴー様。今、バンさん。今、バンさんの画面ですね。さあ、開いた。今あの手榴弾をね、平井さんが投げたと。さあ下にいる。さあ下に降りた。さあいい攻防です。おお、ここでいいですね、いいですね、いいですね、いいですね。あ、上から来た。そう、結構いい画面だ。やったやった。これどこじゃ、一応今から俺が後ろにいたらね。あ、でもゾンビジャマンをやられたんじゃない。あ、やられてないです、大丈夫です。で、あんまりないんですけど、相手チームで倒されたのにゾンビジャマン壊されてないプレイヤーが行った場合、自分のゾンビ邪魔を壊されて、その上を取ると、修復されるんですよ。あんまりないんですけど、はい。ちょっと平井さん頑張ってくださいよ。平井さんの画面行きましょう。平井さん。行きますか。今平井さんの画面映ってますよ。ちょっとワンラウンドぐらい取ってください。いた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 。おお。相打ちかー。今ハンクタンと相打ちですね。じゃあショコラちゃんの画面いきます。あー、いいよ、すごい。あらおー、ゴー様やったー、やりましたね。あれ、見つけちゃったんだよ。ゾンビバイルで、ゾンビバイル、今ゾンビバイルですよね。あらららら、音が出るからね、バレちゃうんですよね。なるほど、じゃあチーム替えしますか。今 3-0 で終わっちゃったので。平井さんと平井さんとこう、平井さんとハンクさんと、いや、ほんまにほんまに言ってる、大丈夫かな。いいけど、お前どうでいい、圧勝。それ絶対無理やって。拳銃だけで OK です。拳銃だけで OK です。よし、拳銃だけが飲んでます。あ、どっちがいいですか。ゾンビファイルいきます。バイルだけ、バイルだけでいい。あ、バイルだけで、バイルだけで。じゃあ4人ともバイル、4人とも4バイルです。4バイルで、バイルだけで。じゃあバイルだけで、バイルだけで。バイルって何の単位。接近戦のみってこと。接近戦のみですね。うん。さあ皆さん A ボタン。さあ始まりますよ、ラウンド1。 LB、 L1。
溜めるとね、音が出ちゃうんでね、居場所がバレちゃうんですよね。さあ、今が平井さんの画面いましたね。脳天にブスッと刺さりましたね。今、ショコラちゃんやられた？さあ、ゴージャスさんはどこに隠れているかと。赤いの。お。近くにいる。同じとこ行ってた。結構ね、上下もいろいろあるんですよね。おーい。振りかぶろうとしたな。誰？どっち？平井さん。お、ちょっと平井さんのいいとこ見れた？さあさあ、ワンラウンド選手はハンクタン平井チーム。あ、次ハンドガンにしましょうか。ハンドガンオンリーで。ハンドガンを使うときは縦を使う。ヘッドショットが戻ってきて、例えばなんですけど、さらにしゃがむと非常に小さな。狙われにくいと。そうですね、あの音楽もそのプレーの動きに反応するので、最初はあまりあの銃弾の今まだ出したり撃ったりしてないので非常に静かになるんですけど、戦闘が盛り上がると音楽も盛り上がってきます。あ、いいだ。さあ、おお、いい、いい感じ。お、じゃあゴージャスさんの画面いきます。所沢。そうね。忘れたんですか？忘れたの？あ、すぐ、すぐ取れます。なるほどね。チームに出ましょう。なんかね、どっか隠れてますよ。さあ、2本、あとがないです。これラスト。ああ、なるほど。じゃあ、ハンクタンの画面いきますか。逃げてる逃げてる逃げてる。あーっと、あ、いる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 。あー、行かれた。さあ、あー、あらららら。あれ、ゴージャスさん、やった、やった。もう 2-1 ですね。まだわからない。誰にやったんですか？ほら、アウト。上がってきたら変なとこ。そうですね、ちょっと回した場合に、ね、うんうん、ね、うん、うん、うん、さあ、バンサーの画面、これ。さあ、バンサーの画面です。
投げてない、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 投げさあ、平井さんの画面いきます？平井さんの画面おー、ハンクタンがやられた。ハンクタンがやったぞ、やったぞ。あ、平井さん撃たれてる。2対2、これ最終戦、最終戦。これ後ろ向いてたらハンターでもやれるぞ。今あのヤマンバ、ヤマンバ、ヤマンバが憑依してるから敵見つけたら包丁持って追いかけるヤマンバやと思ってくれ。なるほど。これ引き続き平井さんの画面かな。そうですね、はい。平井さん、ちょっといいヤマンバプレーを。ネオヤマンバを見せてやる。ネオヤマンバ、ネオヤマンバは基本ネオヤマンバ、カバーカバーかお、アナログカバー見せてますね。いた、ステーション、あら、終わっちゃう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 、終わった。ゴージャスさんが残ってる。1対 1, 1対1。お、ちょっと遠いかな2人。あ、なるほど。音がすごい聞こえる。あ、でも移動してる。いった、いったね。はまった、手榴弾がはまった。先読み、先読み、すごーい、素晴らしい。なんだよ、先生と踊ってやろうぜ。いや、すごいですね。手榴弾、先読みで投げたところで。そうそうそう、ガチで行こうぜ、平井さん。ガチで、ガチでやろうぜ。手榴弾あるところにゴージャスさん来ちゃったみたいな。いやいやいや、多分あの音聞いてそっち行くやろうと思って後ろに回ろうと思ったんだ。はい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 。まさかそれに引っかかった。なんだよ、やり合おうぜこれ。いやいや、ファイルでやり合おうぜ。何やってんだよ。全然そうなっちゃったよ。なんだよ。いや、まさかあんな綺麗にね、はい、はまりましたね。あのご覧をいただいた通り、うん、あの自分のスタイルで、スタイルでね、使えるゲームとなっておりまして、うん、どんどん自分のスキルをレベルアップしていく。なるほど。いやいいな、楽しい、はい、面白い。近く一緒に行動するか別で行動するかっていうのもね、うん、ね、だいぶ変わってくるよね。そう、うん、あのショコちゃんが俺を犠牲にしてね。で、そこで見つけて寄せてるのね。ショコラ倒したのにゴージャスから後ろ狙われてるね。あ、それもありますね。いや、面白い。でもゴージャス全部手榴弾こうやってもらう癖あるよね。そうですね、なんかあこう捨てたものもらうんですよね。すごい。あんな狭いとこいたらね、もう手榴弾投げられたらもう終わりですよ。考えてなかったね。そのまま来て肉弾戦だと思ってたら全然。なるほどね、
楽しい。そうですね。まあ普通の、この系の対戦ゲームでは、うん、まあ、すぐリスポーンができて、はいはい、自分の身をこう投げ捨てるような形で、うんうん、とにかくポイントを稼ごうとする感じなんですけれども、ね、はい、やっぱこちらはその一つのワンナイフで守りながら戦えなければならないという、うん、まあ、基本ルールとなっていますので、場合によってはチームを組んだり、場合によってはもう自分独自のスタイルで戦っていったりする、まあ、非常に e スポーツ的なゲームだと考えております、うん、はい、一つのゲーム時間も、ね、短いですよね。短いのがいいですね、はい、うん、ね、ちなみに対戦以外とかどんなことできるんですかね。そうですね、はい、様子はいろいろあると思います、うん、ちょっと紹介したいと思います。お、で先日公開しましたマルチミッションモードというもう一つのモードがありまして、発音がいいな、実は、ね、マルチミッションモードこれで発音悪かったらおかしいやろ、おかしいね、国に帰らなきゃ、はい、練習しにであの実はまだ未公開のモードはあの他にもたくさんあるんですけれども、うん、こちらのモードは、書いてあります通り、初の特殊なルールそれぞれのゲームが異なりまして、先ほどのワンナイフマッチと違いまして、従来通りのリスポーンマッチもありますし、例えば、特殊 DNA ハンターというのは非常に強い敵が現れまして、うん、バイオ4の、強い敵など、はいはいはい、バイオシリーズのが出てくるので、うん、チームを組んだり、倒したりするというかなり異なるゲーム性がありまして、これはラウンドごとに変わっていくので、一つの街に入って、ルールが変わって抜けるということではなく、うん、同じ、友達とか遊び続けるような仕組みとなっております。ラウンドでルールが変わるんですね。そうですね、まあ、好きなルールがありましたら、それも、その設定で遊び続けることも可能です。ほうほうほう、はい、詳細に関してはぜひ公式ホームページをご確認ください。お、はい、次のスライドお願いします。あともう一つのモードなんですけども、The Experiment と言ってまして、うん、実はこれはシングルプレイヤーモードとなってまして、こちらのゲームは、対戦、オンライン対戦中心となってるんですけれども、うん、こちらのモードは、まあ、一人で、うん、思い存分に、楽しむモードでありまして、徐々に、難しくなるステージがどんどん解放されていくような仕組みとなってまして、で各ステージは条件が異なります。例えばショットガンだけでこういう敵だけ倒していくとか、まあ目的が様々ありまして、かなりやり込み度が高いところなので、例えば他のプレイと戦うのがちょっと怖いと思うので、人はまずこのモードをクリアしたらもう誰にもと勝てると自信がつくかと思います、はい、ちょっと練習もできるってことですね。そうですね、慣れるために、はい、いやなるほど、カバー面白いな、うん、まずブラインドファイヤーみたいなね、うんうんうん、こう銃だけ出してババってこう威嚇するあたりとかも楽しかったないいですよね明日発売のシュガーミツにも、そこら辺の情報載ってますので、もしよかったらチェックしてみてください。あとですね、やっぱり触ってみると楽しさが分かると、うん、思うんですけども、うん、実は体験会が開催されます。さあこちらですね、PC 版、バイオハザードアンブレラコアですね、こちら先行体験会3都市キャラバンということで、東京、名古屋、大阪、こちらの、スケジュールで開催されます。東京会場ではファンクラブ、クラブ協力会員向けに先行優先試遊が行われます。はい、はい、あと会場から公開生放送ステージも実施しますので、はい、実況者の方とか来ていただいて、なかなかいいプレーが見れるのかなというところですね。はい、こちらでは、キューバイオステージ自分も遊びますので、お、今日も紹介させていただいたステージ以外の、例えばバイオハザード4のステージなどもプレイ可能です。遊べると。もちろんバンス・ジェームスプロデューサーはじめ、開発のゲストやプロゲーマーなど豪華ゲストが登場しますので、皆さんお近くの方はぜひ行ってみてください。あと会場で体験した方全員に、アンブレラコア特製のバンダナ、これですね。あ、これ、はい、これ知ってる、これもらえるんで、あ、かっこいいやつ。開けます、開けますか、開けますか、開けさせてもらっていいんですか、うん、じゃあ開けてる間に、東京会場は3月12日土曜日、あ、俺の誕生日、 UDX 秋葉原、あ、ほんとですね、さらっといいですね、はい、クラブ96会員限定先行体験が13時受付の13時半から16時半までと、はいはい、これ、参加者募集中しています。で、公開生放送ステージ、一般ユーザー体験会が17時から19時、
オッケー。生放送と一般ユーザーの体験会は17時から19時という形になっております。そうですね、まあまあ、やりますさあ、バンダラン口に、おぉほら、おぉパンクっぽくなる、おぉ、ね、いいいいですね、うん、おぉカラーギャング、いい感じ、いい感じ、カラーギャングだ、カラーギャング、カラーギャングだぞ言われたまま、もう弱いですね、はい、弱いこらーこうやったらいきなり弱そう、バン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 、すいません、怖そう怖そうお母さん、怖そう怖そうお母さんさあ、名古屋は3月19日土曜日、はい、大阪は4月2日の土曜日になっております。こちら詳細公式ウェブサイトをご覧ください。お願いします。欲しいね、これね、うん、おしゃれやもんね、おしゃれ、かっこいい、ね、うん、はい、こちらのバイオハザードアンブレラコアですが、うん、プレイステーション4、うん、ダウンロードコード版が5990円プラス税、うん、ダウンロード版が3694円プラス税、うん、で、PC 版ダウンロード版、うん、PC のダウンロード版が3694円プラス税、うん、で、2016年5月12日木曜日発売予定となります。そうですね、こちらのダウンロード版なんですけれども、うん、まあ、中に、ゲームをダウンロードできる箱の中にダウンロードできるコードが入っておりまして、うん、プラス、かなり豪華なサウンドトラック2枚組となってまして、うん、まあ、もしかしたらこれでしか買えないことになってちゃうと思いますので、ぜひ、ご興味がある方はお早めに予約していただければと思います。あとは、オペレーションマニュアルなんですけれども、こっちもかなり豪華でありまして、さまざまなプレイテクニックなど、もう本当に、頂点を目指すのであれば、うん、これはあのぜひ読んでいただきたいと思ってます。はい、ダウンロードコード版は PS4 版のみと。そうですね、はい、ね、あとは PC と PS4 に、ダウンロード配信版、ダウンロード配信版が、うん、はい、ゲームだけ買え、はい、ダウンロードで買えるっていうですね、はい、はい、これはね、うん、求めやすい価格だ、そうですね、うん、長く遊べそうですし、うん、そうですね、すごい友達同士でやりたい、ね、ね、テンポが早いんで、どんどんね、そう、テンポ早いね、やれますよね、ここね、3人チーム組めますよね、あ、そうですね、うん、これあの、先生3対3で、そうですよね、そうです、そうです、3人でチーム組めますね、ね、やりましょう、やりましょう、うん、いや、俺、ハンクタンと ね、 ね、あと、ね、あとあれ、マイクと、ね、マイク、マイク、誰やねん、マイク、いないですか、今、今のツッコミ聞いた、誰やねん、誰やねん、マイクぐらいいるでしょ、友達、いるでしょ、いっぱいいるんだから、マイクなんて、さあ、バンさん、はい、言い残したことはないですか、あ、ちょっとあります、ちょっとだけある、はい、ちょっとだけあります、ご存知の方もいらっしゃるかと思うんですけれども、今年はバイオハザードなんと20周年に向かいます、うん、20周年、はい、やりたい。バイオハザードアンブレラコアは、はい、その一環として、新しい挑戦として、うん、皆様に、楽しんでいただきたいと思っておりまして、はい、今後ともバイオハザードアンブレラコア、バイオハザード20周年のよろしくお願いいたします。はい、ということでございますね、はい、ということで、バンスプロデューサーありがとうございました。ありがとうございました。また来てくださいね、はい、お願いします。さあ、それでは最後に PV をご覧くださいませ。どうぞ。
are right that only the worthy may claim.